大丈夫。それでは皆さんおやすみなさい。目的の駐車場になんとか着きました。それではこれから登山開始します。それでは出発します。今日は朝からとても天気が良くて山日和となってます。こちらアルプス登山口バス停ですね。バスの人はこちらから登山開始できるようです。湖南アルプスの道、あちらにあるこちらの堂山に今日登っていきたいと思います。なんか高速道路を作ってるみたいですね。すごい。こちら不動明王様がいらっしゃいます。今日も楽しく登山ができますよう、よろしくお願いします。鎧ダム堂山ですね。そちら方面進んでいきたいと思います。このような石の階段を登っていっているという感じです。こちらもシダ植物がたくさんあってとってもいい感じですね。すごい気持ちいい。この後鎧ダムってとこ行きますが、もうここで鎧っぽいですね。こちらの方もシダをなんかくるんってなってる。かわいい。これは枯れたんですかね。水にも癒されて山にも癒されるという感じですね。とても楽しい。こちら滝が流れてます。マイナス4がバスバスこちらに来てひんやりする気持ちいい。おじさんがもうあんなところに行っちゃった。いつまででもいられるような感じのとこです。昨日今日と滋賀の山を歩いてますけど、滋賀の山めちゃくちゃいいですね。楽しいです。全然こちらとは雰囲気が違って、もちろん地元もすごくとてもいい山なんですが、滋賀の山最高じゃないですか。鎧園庭明治22年に完成。すごいな。なるほど、ここか。おお。こちらは昭和8年頃の、これもすごいですね。いや、鎧園庭かっこよかったです。それでは堂山目指していきましょう。ここもなんかすごいですね。景色がすごい景色ですね。何これ。すごいな。これ松が枯れたんですかね。で、そこに松ぼっくりあって、なんかとってもかわいい。これなんだろう、もうすべてが
なんかいいとこすぎてよくわかんない。こちらのも、昨日みたいに、なんでしょう、砂地というか、岩がこう、削れてできたような、なんか砂漠みたいな感じの砂ですよね。それでは、道山。向かってきます。この辺りから道山に向けての登りみたいですね。おそらくあそこが道山ですね。なんか良さげな山ですよね。道中もすごい素敵です。なんだろう、あの輪っかみたいな UFO みたいな景色もいいです。こちらの道山の凄さに圧倒されてます。こんなアルプスめっちゃ楽しいです。あともう少しですね。おじさんが今道山の頂上向かってるとこです。まあそれにしても景色が絶景です。うん、うん、プンさんはこれは行けんのかな。ここを上がらないと道山行けません。あのロープ、プンさんの体重を支えてくれるでしょうか。道山384メートル、到着です。道山、道山山頂到着しました。384メートルです。綺麗ですね。あ、おじさんも向こう側にも道山って書いてあるよ。松のところ、松松松のところに道山って書いてある。気づいてなんかパブロンで消毒しろってうるさいんで、なんか消毒します。パブロンでしょ、パブロンいい、ね、パブロンで消毒できないだろう。パブロン、パブロン、パブロンジェル、お試し用だから売ってんだと思うよ。言っとくよ、これコロナの前からだから持ってる、うん、はい、そんなの威張られてる。パブロンはそういうのを売りたいっていう、そういう信念のもとで生きていかないと。何そのパブロンがあるんですか。そんなに使うの、いいけど。あんたさ、使えって言ったよ。嫌だ嫌だって言いながら。結構さ、配分できない人間。もういいわ。近くで買ってきたピザを食べます。忘れ物はないと思います。それでは、道山。計算していこうと思います。なんか可愛いのが出てきました。先ほどの鎧の園庭とは違く、はって顔してますよね。なんかこの下りのルートも見応えありますね。すごいです。いや、道山、とても素晴らしい山でしたね。奥武蔵では見れないような滝とかもね、とても名もなき滝なんですが、とっても素晴らしいんですよね。今日はとても短い参考だったんですけれども、すごく楽しい山歩きができましたね。こちら道山下山できました。到着しました。お世話になりました。何のビルなんだろうね。滋賀県庁、位置的に違うな。違う企業の
舗、3店舗しか入ってないんじゃないんだよ。でもエニタイムなんとかってあのフィットネスがそこにある。オーミーってそういうことか、うん、くだらないのね。くだらなくはないでしょ。これ大丈夫だ。なんか俺わかんないんだけど、この人の後ろに行きたいな。だから行きたいんだよ。あ、そか、怖いよ。助けて、本気で怖い。わかるよ。いやいや、でも電車ついてるから電車が怖い。ルールわかんないんだけど。わかるけど、でもなんつうの、どうすればいいな。だから立柱が見えたら、右折するときどうすればいいの。お姉さん、どこで待てばいいの。ここだよ。これ左、どうすればいいの、これ。電車が来たら何、どうするの。全然電車来たら電車の後ろに。電車って自動車みたいに止まったりあれしたら機敏に動けんの。駅に止まるんじゃないの。駅に止まる。この時に信号が青になることはないんだ。ないみたいだね。やってたよ。一番上の階じゃん、うん、ラッキーかも。眺めもあれ結構眺めがいいとこで、琵琶湖が見渡せます。せっかくだからおにぎり後で頼みましょうか。はーい、しました。はい、塩だれ。はい、それ一つとちょっとあー、美味しい。来ました、近江牛です。こちらのお酒頼みました。ラク、こちらの使わせラクほいほい、どうぞどうぞ。なんで定着の長押しが、私がいけない、私がやったんだよ。ちょっと少ないから。じゃあホテル帰りまーす。あ、その前にちょっとスーパーで買い物をしまーす。なんか商店街スピーカーが流れてると思ったら生で練習しているみたいですね。なんか伝統的な感じで、ルリア調っていうのかな、まあ、きっとこの子が吹いてる感じで練習してるんでしょうね。なんかこういう伝統文化というかこういうものがあるんでしょうね。フレスコさん、ちょっと寄ってきます。おはようございます。今日も晴れているみたいです。東横インで朝ごはんです。そしてコーヒー。今日はとにかく運転します。頑張ります。